皆様こんにちは。3回シリーズでお届けしますクラウドサービスをめぐる独禁法上の問題、特にソフトウェアライセンスでの自社優遇についての第3回を始めます。このシリーズはクラウドサービスをめぐる独禁法、競争政策上の問題について、特に実際に問題が生じているのではないかと指摘されておりますクラウドサービスで用いられるソフトウェアのライセンスにおける自社優遇を中心に3回に分けて弊事務所のシニアコンサルタントであります菅さんの方からお話をさせていただいております。最終回の第3回ソフトウェアのライセンスでの自社優遇の具体例、欧州委員会とイギリスでの取り組みを例としてにつきましては、私、増本がご一緒させていただきます。菅下さん、どうぞよろしくお願いいたします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。第1回、第2回目でもご説明させていただきましたが、菅さんの略歴は記載の通りとなっております。2022年7月に公正取引委員会事務総長退官後、翌8月より弊事務所にてシニアコンサルタントとして業務をさせていただいております。こちらは私の略歴になります。またご覧になっていただければ幸いです。今回は3回シリーズの最終回といたしまして、記載の通りに進めさせていただきたいと思います。それでは本題に移らせていただきますが、前回第2回では、クラウドサービスで用いられるソフトウェアのライセンスにおける自社優遇について取り上げましたが、まずは前回のポイントを説明していただけますでしょうか。はい。日本のようなですね、自由経済社会では、事業者がどのような条件で取引するかについては、基本的に取引当事者間の自主的な判断に委ねられるものというのが大原則なわけです。クラウドサービスで用いられるソフトウェアにつきましても、通常ですと、そのソフトウェアが高いとか、取引条件が良くないということであれば、利用者は他の類似するソフトウェアに変えればいいということですけれども、このソフトウェアがクラウドサービスの利用者にとって必ず使用しなければならない。それを使い続けるのが一般的であって、現実的に代わりになるものがほぼないソフトウェアである場合には、事情が異なります。利用者はそのソフトウェアの利用をやめて、他のソフトウェアに切り替えるということはできません。そのような場合に、クラウド提供事業者がソフトウェアのライセンスで自社のインフラストラクチャーの利用者を優遇したりしますと、利用者はそのソフトウェアを使い続けるために、ライセンス料が安いなど優遇されている方のクラウドサービスを選ぶ。すなわち、他のクラウド提供事業者ではなくて、そのソフトウェアを提供しているクラウド提供事業者のクラウドサービスを利用するようになって、市場閉鎖効果ですね。すなわち、利用者が他のクラウド提供事業者のクラウドサービスを利用することを妨げて、これによって他のクラウド提供事業者が排除されたり、これらの取引機会が減少するような状態をもたらす恐れがあるということですけれども、そういう市場閉鎖効果が生じて、独禁法上問題となり得るということです。このように、市場において有力な自社の商品役務をテコにして、他の商品役務の市場で競争者を排除したり、その取引機会を減少させて、自社の地位を高めようとする行為、これは古典的な独禁法違反行為である。以上のようなことを前回お話しいたしました。前回説明がありました通り、独禁法上の問題について、欧州委員会や英国競争市場庁は実際に調査に着手をしているようですけれども、具体的にどのような点に競争当局は関心を持っているのでしょうか。はい、欧州委員会の方についてご説明いたしますけれども、欧州委員会はマイクロソフト社と本件苦情申し立ての申立人に対して質問書を送っておりまして、その中では、このスライドに書かれておりますように、マイクロソフト社のクラウド事業者に対するライセンスの供与条件でありますとか、マイクロソフト社のソフトウェアのライセンス料などについて質問しているようです。これらから見まして、差別的なライセンス料の設定や、マイクロソフト社のソフトウェアとクラウドサービスの抱き合わせ販売の可能性に関心があるのではないかと思われます。また、マイクロソフト社と同様のライセンス実務を採用している事業者は他にもおりまして、例えば、オラクル社は2017年1月23日以降、
クラウド環境下でのデータベースの利用に伴うライセンス料をオンプレミスの場合と比較して2倍に引き上げたようです。欧州委員会の関心が差別的なライセンス料の設定やソフトウェアとクラウドサービスの抱き合わせ販売の可能性にあるのであれば、調査の対象となる事業者の範囲が拡大するということも考えられます。第1回でお話がありました通り、クラウドサービスはレイヤー構造をしている。すなわち、インフラストラクチャー、OS、ミドルウェア、アプリケーションからなるレイヤー構造をしていますが、それぞれのレイヤーで有力なソフトウェアは具体的にはどのようなものがありますでしょうか？はい。例えばですね、マイクロソフト社は、アプリケーションですと、業務用アプリケーションで圧倒的なシェアを有しております Office 365。ミドルウェアでは Access や SQL サーバー。OS では皆さんご存知の Windows 11といったように、各分野で有力事業者としてサービス提供をしております。加えまして、クラウドコンピューティングサービスとしまして、マイクロソフト製品と親和性の高いマイクロソフト Azure の提供も行っております。クラウドサービスのサービスモデルについて、公正取引委員会のクラウドサービス実態調査報告書では、SaaS、PaaS、IaaS の3つに分類されています。もちろん、実際のクラウドサービスはもっと複雑で、常にこのように単純に3分類ができるわけではないものの、仮にこのように分けてみると、欧州委員会が調査を行っている欧州のクラウドサービス市場は、それぞれどのような状況となりますでしょうか？はい。まず、SaaS 市場ですけれども、ここでは、マイクロソフト社とセールスフォース、IBM、そしてオラクルが上位4社を占めるわけですけれども、その合計市場占有率は約 35% にとどまります。ただですね、オンプレミスかクラウドかを問わず、業務用アプリケーションというのは、特定の業務用途に特化しておりまして、用途別の専門化が進んでおりますので、ソフトウェアの用途によりましては、事業者サイドから見て、ソフトウェアの間の代替性が乏しい状況にあります。特にマイクロソフト社が扱う Office 365は圧倒的なシェアがありまして、かつ一般的なソフトウェアでは機能的に代替が効きませんので、これを一般的なソフトウェアで代替するという選択肢は、事業者にはないというのが実態です。一般的にソフトウェアの機能が高くて代替性が乏しく、競争上優位な地位にあるほど、そのソフトウェアのみならず、隣接分野のサービス選択にも顕著な影響力を及ぼす可能性があります。マイクロソフト社の Office 365はその顕著な例と言えます。そのソフトウェアが不可欠であるということになりますと、そのことがサーバーやストレージなどのインフラストラクチャーや OS、データベースやOS、そしてデータベースやプログラム言語などのミドルウェアの商品選択にも決定的に左右することになりかねないということです。PaaS 市場と IaaS 市場はどうでしょうか？はい、PaaS 市場の主要な事業者というのは Amazon、マイクロソフト社、アリババと Google で、これら、上位4社以外の主要なサービス提供事業者は、存在していないということで、市場の寡占化が顕著ということのようです。また、IaaS 市場も主要事業者は Amazon、マイクロソフト社、アリババと Google で、市場の寡占化が顕著な状況にありますけれども、こうした中で、マイクロソフト社の市場占有率は、2016年の 6% から2021年には 21% に増加しています。この間ですね、マイクロソフト社は2019年10月からBring Your Own License、BYOL という方針を採用しております。これは Office 365を含むマイクロソフト社のソフトウェアの使用者がオンプレミス環境で作成した作業結果をマイクロソフト Azure 以外のクラウド環境で利用する場合、原則として再度ライセンス料の支払いを求めるというものです。2023年8月1日以降、Amazon が提供する特定のクラウド環境で
一定の場合に、オンプレミスでの作業結果をクラウド環境にて利用することを認めるようになりましたけれども、原則は変わっておりません。また、2022年8月29日に、スプラライセンス。これは、第三者であるエンドユーザーに対して、マイクロソフト社のソフトウェアを利用したサービスを提供できる、特殊なライセンス形態ですけれども、この適用について方針を変更しまして、マイクロソフト社のソフトウェアを利用したサービスを提供しているサービスプロバイダーに対して、2025年9月30日以降、クラウドを利用したサービス提供を禁止することといたしました。このようなマイクロソフト社の一連の施策によりまして、マイクロソフト Azure が競争上優位な立場に立って、市場占有率の急激な増加につながった可能性ということも考えられます。このような状況を受けて、欧州委員会はマイクロソフト社のライセンス実務、特にクラウドサービスにかかるソフトウェアのライセンス料の設定が差別的であったり、ソフトウェアとクラウドサービスの抱き合わせの可能性を懸念しています。これらは EU 競争法上の問題としては、乱用行為に該当するかどうかということになりますが、より具体的にはどのような観点で欧州委員会は調査を進めていくと思われますでしょうか。はい、差別的な対価設定につきましては、マイクロソフト社は業務用アプリケーション市場で約 70% の市場占有率を有する、支配的地位にある事業者でありまして、かつ BYOL 導入後、Office 365を含むソフトウェア社のアプリケーションの使用に関して、マイクロソフト Azure と、それ以外のクラウド環境で利用する場合とで、ライセンス料に差異などを設けているということですけれども、こうした差異、違いを設けることの正当な理由といたしましては、マイクロソフト社のアプリケーションについて、クラウド環境下での動作確認をする、そういうこととか、ソフトウェア側で調整をする必要があるといったことが考えられるわけですけれども、そうした必要性があるのかどうかをまず明らかにしていくということが考えられます。次に抱き合わせにつきましては、別のサービスであると考えられますアプリケーションとクラウドサービスにつきまして、マイクロソフト社は自社のソフトウェアをクラウド環境の下で使用する場合に、マイクロソフト Azure とそれ以外のクラウド環境で使用する場合とで、ライセンス料に差異などを設けておりますので、それによって自社以外のクラウドサービスを選択させないようにして、消費者の商品選択の可能性を狭めているということになるかどうか。事実上、両者の抱き合わせをしていると言えるかどうかという方向で、調査を進めていくことが考えられます。もちろん、利用者にとって、マイクロソフト Azure 以外のクラウドサービスを選択することは、不可能ではないのですけれども、ライセンス料の増加とか追加費用から、消費者、利用者の購買行動に顕著な影響を与えて、実際には他のクラウドサービスは選びがたいということが考えられます。先ほども申しましたように、2019年以降、BYOL を採用して、2016年から2021年にかけて、IaaS 市場での市場占有率が 6% から 21% に増加しておりますけれども、これはマイクロソフト社のソフトの利用者がマイクロソフト社以外のクラウドサービスを利用することに伴う煩雑さですとか、高額なコストから、これを選択することを諦めたり、また他社のクラウドサービスからマイクロソフト Azure に切り替えたということが影響していて、市場閉鎖効果が生じている可能性がある、とも考えられます。欧州市場で実施されているような差別的なライセンス料の設定は、日本でも同様に行われていると思われますが、公正取引委員会が公表したクラウドサービス実態調査報告書では、このような行為についてはどのような考え方が示されていますでしょうか。はい、まずですね、この差別的なライセンスの設定ですね。これは第2回でお話ししました、クラウドサービスで用いられるソフトウェアのライセンスにおける自社優遇として、このスライドに書かれておりますように、
ソフトの市場において有力なクラウド提供事業者が、ソフトのライセンスにおいて、そのクラウド提供事業者の競争者が提供する IaaS の利用者に対してのみ、不当に高額なライセンス料を設定することは、これによって市場閉鎖効果を生じる場合、差別対価、取引条件等の差別取り扱い、競争者に対する取引妨害等、独占禁止法上の問題が生じると。こういうことですので、日本でも市場閉鎖効果が生じると、判断される可能性があります。そして抱き合わせにつきましては、独立して取引される異なる機能の統合という項目におきまして、クラウド事業者が特定の機能を追加してサービス提供する場合に、その特定のサービス市場について市場閉鎖効果が生じる場合には、抱き合わせの問題が生じるということでして、クラウド事業者のみならず、ソフト事業者がクラウドサービス等のサービスを提供する場合でも同様に問題となりますので、これについても日本でも IaaS 市場で市場閉鎖効果が発生していると判断される可能性があります。菅下さん、最後に第1回から今回までのポイントをまとめてください。はい、まずですね、クラウドサービス分野はレイヤー構造であるということで、レイヤー構造で独禁法競争政策上問題となるのは、第一に、不当な手段によってあるレイヤー層で支配的または有力な地位を獲得すること。第二に、不当な手段によって得たかどうかに関わらず、あるレイヤー層での支配的または有力な地位、これをテコにして、不当な手段で支配的または有力な地位を他のレイヤー層に拡大するということです。そして、クラウドサービスで用いられるソフトウェアのライセンスにおける自社優遇につきましては、このソフトウェアがクラウドサービスの利用者にとって必ず使用しなければならないもの。それを使い続けるのが一般的であって、現実的に代わりになるものがほぼないソフトウェアである場合には、ソフトウェアのライセンスでクラウド提供事業者が自社のソフトウェアインフラストラクチャーの利用者を優遇すると、市場閉鎖効果が生じて独禁法上問題となり得ます。こうした行為、すなわち市場において有力な自社の商品役務をテコにして他の商品役務の市場で競争者を排除したり、その取引機会を減少させて自社の地位を高めようとする行為は古典的な独禁法違反行為ということです。欧州委員会ですとか英国競争市場庁はマイクロソフト社のライセンス実務、とりわけクラウドサービスにかかるソフトウェアのライセンス料の設定が差別的であったり、ソフトウェアとクラウドサービスの抱き合わせとして、乱用行為として競争法上問題となるかどうかの観点から調査を進めている模様ですけれども、こうしたライセンス実務が日本でも行われていれば、日本の独禁法上も問題となり得るということになります。3回に分けてお届けしましたクラウドサービスをめぐる独禁法上の問題、特にソフトウェアライセンスでの自社優遇については以上となります。この3回シリーズを通じまして、クラウドサービスをめぐる独禁法競争政策上の問題について皆様方のご理解が深まり、このシリーズが一つの契機となりまして、競争当局をはじめとする関係者の皆様が本シリーズで取り上げた問題に関心を持たれ、今後適切な対応が取られることになりましたら、私たちにとってはこの上ない喜びとなります。ご清聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。